今日の花歌ハミングバードは2本目です。わお、よろずロック、やっぱりとっても空も綺麗。思わず振り返ってしまったマンションの上の青空でした。駅町1丁目、2番目はないけど3課町、4課町、佐世保5番街、そしてよろずロック。とっても素敵な私たちの街です。佐世保っ子の皆さんも佐世保にお越しの皆さんもたくさんの町の人々の笑顔に会いに来てください。お待ちしています。